したんだ私。すごい、4公演たくさん来てくれた、嬉しかった、ありがとうございます。なんかあっという間すぎて、4公演意気込んでやってたけどあっという間すぎてびっくりしてる今。びっくりびっくり、まだまだ若いできるわ、4公演できるわ、マリナだってやってるんだわ。30日来る、やったん。今夜お疲れ様、楽しみクリスマスイブでした。とっておきクリスマス、とっておきなクリスマスでした。皆さんとクリスマスイブを過ごせてっていう風に X に書いたんですけど、今日はネタバレになってしまうので聞きたくない方は耳を塞いでください。今日はとっておきクリスマスとあなたとクリスマスイブを歌わせていただきました。3対称で4公演すごすぎね。でも4公演の人6人ぐらいいたのかな。私スイスイマリーナじゃない、私スイスイひのちゃん、みゆ、萌えちゃん、いっぱいいっぱいすごいよ、みんなすごいよ。その中でなあ、カイリとミハルは初ポジの場所もやったり、本当に助け合い公演助け合い公演だった。4公演れいちゃんの歌声で泣かせていただきました。ありがとう、泣いてくれたの。4公演全部入ってずっと一緒だったね、オタクすぎる。そんなことない、ずっと一緒にいたいから来てくれ。あ、すごい、タワーだ、タワー。スクショちゃんと見れた、動くやつだ、ありがとう。2本ちゃんと、あ違う、これを立てるとバッとなるんだ。めちゃくちゃ豪華なわけだ、ありがとうございます、いつもありがとう。ハッピーメリークリスマスですね、ハッピーです。雪だるまもありがとう。サイドポニーほどいちゃった、頭が痛くていい公演だった、体力若すぎシンプルにね、わかる。4公演やるって当たり前のことのようにやってるけど、当たり前じゃないというか、本当にすごいのよみんな。でもなんか4公演やりきったからこそ今めちゃくちゃ元気、体力が残ってるわけではないけど、すごいアドレナリンですごい今元気。1期生揃い、確かに1期生揃いましたね、嬉しい。みはるも来てくれた。じゃあちょっと乾杯しましょう。リンゴジュースじゃない、人参ジュース、昨日も間違えた。これ1日コップ1杯で1日分の野菜を取れる野菜ジュースです。健康的。乾杯、メリークリスマスイブ。あー、おいしい。この後から来る野菜の香り、人参、めっちゃ人参美味しい。萌え台詞、そう萌え台詞もやったんだよ。みんな見るしかないね、これはまだ見てない人。いやもう劇場中が震え上がるぐらいの可愛い台詞を、台詞大会を一人一人、可愛い、何これ、可愛い、一人一人やるっていうナイスな企画をやりました。この2日間ミューがちょっと声があんまり調子が良くないから、私が
ミュウがいつもやってる挨拶とか仕切りとかをやったんですけど、素敵な MC だったでしょ。みんな喜んでくれるかなって思ってやったら、予想のはるか上を超えてみんなニヤニヤしてて、っていうかメンバーが予想のはるか上を上回るくらいに本気でやってくれて、なんか誰かしらふざけるかなと思ったらみんな本気でやっちゃっていいんだけど、なんかひのちゃんも言ってたけど、私の知ってる NGT じゃないって、萌えセリフをちゃんとやる NGT は NGT じゃないみたいな分からなくはないけど、今日はちゃんとやる NGT でした。セドボン2回か、4回お疲れ様、クリスマス一生続いてください。その気持ち伝わってきた、みんなの、うわ帰りたくな、帰ったら現実みたいな気持ちあるよね。リハーサルもそう、昼夜の間のリハーサルもあったりするから、まあ、全曲はできないけどオープニングとかもわーってやったりするから、4回オープニングやってる1日で、昨日今日で、いや4回と4回だから8回やってます。オープニング本番も合わせてやばくないめっちゃ踊ったよ、もうやりきりました。最後足がクワクになるまでやりきった。トマトジュースじゃない、トマトも美味しいけど、これは人参。うん、エニアスもこれから乾杯。え、かわいいね。ケピーハイボール、おお、ビールがいいな。私は生で生でお願いします。プレゼントありがとう。ヘルシーなクリスマス、わかる、ヘルシー。今日はみんな真面目だった。やめて、 NGT がまるで真面目じゃないみたいに、みんな至って真面目。でも無台詞をちゃんとやる NGT はちょっと確かにちょっと違った、いつもと。 MC お疲れ様です、よく頑張った。いやその仕切りあんまりやらないから苦手なんですけど、仕切りというか挨拶というか、まあ、緊張はしなかったです。カミカミだったけど、緊張してたわけじゃなく、ただ私がカミカミなだけで緊張は全然しなかった。なんだろう、やっぱりなんかね、同期もなんか少ないし、後輩たちがたくさんいて、なんかすごい MC がやりやすいなんか同期がいっぱいいた頃は割とボケに走る方だったんだけど、最近後輩の方が比率的に増えてからツッコミに走ることが増えた気がする。だって NGT メンバーおもろいんだもん、ツッコみたいところいっぱいありすぎて、なんかそっち側になんか見方が参加の仕方が変わった MC の、それからなんかやりやすくなった MC が、今までがやりづらかったとかじゃなくて、なんかもう何もいい意味で何も考えずにみんなの面白さを、みんなが勝手に面白さを出してくれるっていうか、帰りとか本当にそういう時いなくてはならない、あのぶっ飛んだことを言ってくれるんですけど、なくてはならない存在。みんなガチだった、でも最高、最高だったでしょ。みんなも最高にニヤニヤしてたよね。なんか大人だったよね。レイニア的モデルフナンバーワン、ちょっと思い出す。みんな良すぎてナンバーワン選べなくない？でもスイスイとか王道だったな、王道で可愛かった、ちょっと忘れちゃったけど、カホはね確かに衝撃的けど、マリナが一番おもろかった。合鍵渡すねさすが。でも真面目にやったって言ったけど、ちょっとマリナちょっとあれはなんかおもろかった
リアルだったけどちょっとおもろかった。あれはマリナ優勝おもろいし、ちょっとなんか工夫しておもろくしたでしょう。マリナ王道アイドルでしょう。スイスイ、うーん、ナンバーワン難しい。なんだろう、でもミュウも最後無茶ぶりで、私が本当だったら横一列で端から端順番だったのに、ミュウ真ん中ら辺にいたのに、端からミュウ飛ばして端まで行ったら最後ミュウで締めでみたいな感じで無茶ぶりしちゃったんですけど、だから本当に申し訳ない、本当に無茶ぶりだったんですけど、ちょっとプンプンしながらもさすがのミュウミュウだった。だからミュウミュウがナンバーワンです。やっぱりマイキュンゼリフでミュウミュウを超えられない、超える超えないじゃないけど、本当に尊敬するパッてすぐ可愛いこと言えるのがすごい。その上で来るはずのないサンタクロース待っています。もう布団入ってるの偉い、いいじゃん、早く寝る。クリスマス早く寝るといいことあるよ絶対。次の日東京着いてお疲れ様。レイニャの配信落ち着く、嬉しい。私が多分一番落ち着いてるから、落ち着いて落ち着くって思ってもらえるのかも。テンションが低いわけじゃなく落ち着いています。私はすごく今七子が写真数、うわそうそう、楽屋でちょっと話題になりました。今日七子マジでどんどん綺麗になってくねって言って、写真集楽しみです。かわいい、あつ、あ、かわいいじゃない、お疲れだった、ありがとう、プレゼントもありがとう、ギフトありがとう、頑張った、ありがとう。私が言ったセリフは、今日は私のために時間を作って会いに来てくれてありがとう、でもクリスマスが終わってもずっと一緒にいてほしいなって言いました。めちゃくちゃシンプルです。やっぱシンプルでいいんだね。なんか面白さ求めるとさ、なんかほんと賭けなんだよね。受ける時はまださ心がさほっとするけどさ、滑った時のさヒヤッと感がさ本当に辛いから、やっぱシンプルが一番。ポキちゃん、あ、そうポキがちゃんとや可愛かったからその流れができたのかも。カホからぶっ飛んでたけど、カホから結構ギア上げてた。でもねめっちゃ可愛いから見てください。どこの MC でやったっけ、アンコール明けだ、青春の系絶望の後で、の後で昼公演、青春の後でとか言っちゃってめっちゃ恥ずかしかった。ボケてたというかバカげてた、バカだったポンコツ発言みたいな。ツッコミ担当に回し回ったってわけじゃないけど、なんか突っ込むことが増えた。突っ込みのところがいっぱいある NGT。 帰り何してもおもろい、わかる、なんか何してもおもろいってずるくない、え、ずるいでも帰りもその笑われてることに気づかない帰りがまたさらにおもろいんだよね。帰りが面白いこと言ってみんな笑って、え、なんで笑ってるんですかみたいないやいやいや、DMM 見てね、アーカイブ見てね、ローストビーフ一緒に作ろうね、もおもろい。なんか確かに今考えてみたらおもろい、おおみたいになってたけど、ローストビーフってめっちゃむずいよ、超時間かかるじゃん。でもそうだから時間かかるから待ってる間とかに、そう一緒にいる時間が長くなるっていう、なんか考えてみたらちょっと可愛い
一緒にいたいがためにローストビーフっていうめっちゃ時間のかかる料理を選んだんですよ。彼女はきっと知らんけど、マリナさんドキッとした何を想像してるの？想像しちゃうよね、そんな合鍵みたいな言われたら。この後マリナ家帰っていいの？ドキッってやつね。ミュウミュウスタッフさん、そうミュウミュウ、そうそうだ、ミュウミュウのライトアップマジでおもろかった。スタッフさんまでもがもうミュウをもう、そう餌食にもう一軒ゼリフのあざとかわいいの餌食になってました。あざとかわいい枠、サンタさん来るかな、来るかな、私中2から来てないな、今年は来るかなって毎年一応願ってます。姉ちゃんがクリスマスプレゼント嬉しい、今日はでもそのつもりでした。今日はみんなにクリスマスプレゼントをステージで届けたつもりなので、見てくれた方、これから夢で見る方受け取ってください。早く寝ると夢に出てくれますか。はい、でも DMM 見てほしいな、 DMM DMM 見て寝たら2時になるね。でも明日でもいいよ。えいちゃんのサンタ姿最高に可愛かった、嬉しい。昼と夜で変わったんだ、衣装変えたんだ理由は特になんかちょっとした理由だけど、昼はパンツ、おパンチュサンタだったんだけど、夜は日向が昼に着てたやつを着ました。日向のぬくもりを感じながら、インスタに載せた投稿を見てね、メンバーの集合写真と私の写真を載せました。タグ付けしよう、みんなのことタグ付けすると今決めた。スイスイと萌ちゃんとゆうはもついに始めたから、それもありがとう、かわいい、ありがとう、いいね、ありがとう。2024年も一緒にいようの、2024年も一緒にいてくれなきゃダメです。皆さん2023年はいい年だったじゃないですか。来年もはもっといい年にしたいと思ってるので、皆さん来年もよろしくお願いします。失礼ってなのが一番響くの、確かにそうかもしれない、今響いたその言葉。先週のあたりそれめっちゃ笑ってしまった、わかる、後でちょっと恥ずかしかった、あれは先週のあたりありそうだよね。なんかコメントめっちゃラグっていうか、私が読むの遅いよ。自分の髪の匂い嗅いでる、あ、私のこの写真だね、これやっちゃう、たまに写真で。え、でも私自然にこうやっちゃうかも、髪で自分の髪の匂い嗅いじゃう。あと寒い時とかこうやってやる寒い顔寒いじゃん冬って
グ付け全員できたかな。これでできたはず。タグ付けしたみんなのこと偉い。別に DM 見ます。じゃあ私も見よっかな。劇場疲れにはサンタさん劇場可愛かった嬉しい。照明さん打ち合わせなしですよ。優秀すぎるですよ。ですよですよ。髪型も素敵だった髪型。昼は三つ編みで夜はサイドポニーでした。エリアのこと最後に見届けます。見届けて。公園来たかった。また来てね。まだ2回あるよ。27と30どっちも出るよ。当たり前です。ずっと一緒です。絶対に離れないから逃げないで、ね、逃げない逃げない。追いかけっこ。来年はレイちゃんたくさん会いに行きます。嬉しい。そう、来年は今年よりたくさん会いに来るの目標。みんな一人一人去年の私に会った回数を越しましょう。そしたら充実した1年と言えるでしょう。来年はもっと会いたいですね。防寒対策髪の毛。いや髪長いとあったかいって言うんだよ。ウォーズとかの人絶対寒いじゃなくて。ストーリーにも載せよう。流れちゃった。ストーリー載せた。サイドポニーめっちゃ似合ってたか。サイドポニーやったこと2回目ぐらい。1回はやったことある気がするけど、あの高いの初めてか。なんかさ、昔は頑なにもう顔顔面をこうのラインを出すのがもう嫌で、もうボブでもこんな巻いたり、もう横毛絶対輪郭隠したりしてたけど、今もういろんなヘアチャレンジできてて絶対その方がいいよね。初期の頃本当に顔の輪郭がコンプレックスでさ、出したくなかったんだけど、いろんな髪型にチャレンジできるようになった。のちゃんとれいちゃんでアナクリ始まるのよかった。そう、昼公演のアナクリさ、私歌い出しだったんだけど、もう声低すぎて出なくて、歌い出し声出ないなって思ってて、本番本当に出なすぎて、ひのちゃんとスタッフさんに土下座して、土下座はそうお願いして歌わり変えてもらった。それでも低かったけど、でも歌い出しにしてもらえたのはすごい嬉しかった。だんだん人増えてのもなんか演出的に新しくてよかったよね。なんか思い出いっぱい、これほんと進化してる NGT48 が。演出もそうだし、いろいろとソロも多いし、ソロで歌うところ、バブリー、今はバブリーかもしれない。Okay.
っこいい。いろんな髪型見る全部可愛かった。嬉しい。え、何やったっけ昨日。昨日の私、あ、ポニーテールと高めのツインテールで、今日が三つ編みとサイドポニー。え、めっちゃめっすいません、めっちゃいろんなバリエーションの髪型やってる。大人になった。輪郭出せるようになったのも大人になった。そう、頑固だったのかも。輪郭出したくないっていうのも。頑固ちゃんルールで、そう、歌い出しだけ入れ替わらせていただきました。昨日の夜蒸発する水分、そう、昨日は2人で蒸発した水分やって、今日もどうなるかなって思ったけど、マリナが出演してくれたから、みんな頑張ってて進化してて最高。NGD ラスターが溢れた声になった。嬉しい。リュウとメンバーかかるから、声楽しい。毎回毎声楽しい。そうそう、だからそうなの。それも一つのポジションに二人以上いるっていう、二人だったら二人以上になってるから、いろんなね見方が、人によって雰囲気も変わるし、その曲の楽曲の。昨日も今日もどれも最高の髪が、メイクさん天才。寒い、ちょっと寒い。週末よくお疲れ様、お疲れ様でした。夜勤行ってきます。行ってらっしゃい。クリスマスなのに偉い。ファイト。王道のポニーとツインどっちがいいと決めるってなると1年はかかる。いや、そう、メールでも質問したんだよね、買ったファンでも。あ、寒い。ストレートも王道か。まあストレスだろうし、あと1週間で息子って信じられ、だからさ、だからさ、信じられないです。じゃあそろそろ終わりにしたいと思います。寒いよ。見て、ひのちゃんが今日みかんを差し入れしてくれました。持ってもらって帰ってきました。食べようと思ったけど寒いからちょっと置いとこう。寒いから置いとこう。冬の果物だからそんな体冷えるものではない。クリスマスはこれから。え、そう、え、そうなの。あ、え、もう終わったよ。今日だけだよ。あ、そうなんだ。明日もクリスマスなんだ。よし、了解。明日もクリスマス。平成でりなちゃんのこと考えるな。クリスマス迎えるぞ。はい、明日はクリスマス本番ということで、みんな私のことを考えて寝て、考えて起きて、一日中、明日も一日中考えててください。そしたらクリスマス、寂しいクリスマスもあっという間です。じゃあそろそろ終わります。スクショタイムしよう。プレゼントいっぱい待ってて、かわいいみかん。そうね、
スクショタイムだよ。燃えそうで。かわいい。ありがとうございます。ありがとう。冬のリアル。首触るとあったかい。本当にこの手触ってほしい。私本当に末端冷え性なんですよ。冷たい。ありがとうございます。こちらこそ。クリスマス一緒に過ごしてくれて、今も見てくれてありがとう。インスタも SNS X もチェックしてね。ガッタファンこれから送るね。明日ガッタファンに可愛い黒ブラックサンタ、今日は赤いサンタだったけど明日はブラックサンタをの写真をいっぱい撮ったんですよ。昨日のツイッターの時に X にも載せたんですけど、動画とかも撮ったりしたので、ちょっと歌ったりした動画を、公演終わりのテンション上がった流れで撮ったので、明日まだガッタファン撮ってないよって方、今なら間に合うっていう感じで、ありがとうございました。少しもうしたもんね。明日プレゼント送るね。楽しみにしててね。チャットセージ、ハッシュタグチャットセージだよ。ありがとう。じゃあランキング見ます。13位ヘンジさん、12位リックン、11位ヒロシパパさん、10位ヌックン、9位ジョンさん、8位ミスターさん、7位マス先生、6位カラシさん、5位シュウちゃん、4位セイジレイナさんがとても心配ですさん、3位いつかの少年さん、2位赤シャチさん、1位まゆちゃん。ありがとうございます。メリークリスマスイブ。またね。ありがとう。ありがとう、くまたわ。またね。素敵な夜を。いっぱい寝てね。ありがとうございました。